時は2022年の10月の19日、風の声が聞こえる。誰かの視線を感じる。暗がりに潜む未確認の生き物たちがいるところ。世界には未だ確認されていない生き物が目撃されていた。ユーマ105。ユーマとは生物学的に確認されていない未知の未確認動物のこと。ヒマラヤ山脈に出現する全身が毛に覆われたイエティ。南米各地を激震させた幻の吸血獣チュパカブラ。背中に大きな翼を持ち、時速160キロ以上の速さで飛び回るモスマン。3メートルを超える驚くべき高さの生物で、光る目を持つフラットウッズモンスター。ユーマは探検家を今も魅了してやまない存在です。そして105とは、2011年8月に華々しくデビューを飾ったキャリーパミパミが、今日この日この瞬間までに世界中を魅了し解き放ってきた楽曲の数。天下御免の日本武道館、ここに105体の未確認生物が、いや105曲の全ての音楽が。空に灯る光、あれは何だろうか。ここ武道館にお集まりの紳士淑女、もとい未だかつて確認したことのない生き物の存在を期待する全ての皆様、世の中のなしをここではありにしてみせます。ユーマの世界をご堪能あれ。Yeah.
ミューパミュー。
本武道館にお越しの皆さん、こんばんは。キャリーパミパミです。皆さん、今日はユーマ105お集まりいただきましてありがとうございます。このライブはですね、キャンディーウェーブというツアーを、去年から、あ、今年からか、1月からずっと回って全国約30カ所回ったんですけども、ツアーファイナルということでようこそ。まあ、このユーマというのは未確認生物ってわけで、皆さんその認識あると思うんですけど、この105という数字は何なのかというところなんですが、私が今までリリースした楽曲となっております。で、今日はほとんどの楽曲を披露したいと思いますけど、いいですか？まあね、さっきからメドレーめっちゃやってるじゃんって感じだと思うんですけど、ちなみに私のライブ、今回人生初めて来るよって人はどれくらいいますか？あ、結構いますね。ありがとう、特に上の方。ちょっと半分以上わかんない楽曲かもね。ちょっとね、本当にアルバム曲とかもたくさんやるんですけど、ありがとうございます。あと今日さ、私が仮装も OK だよって言ったので、コスプレしてくれてる人たくさんいるでしょ。ちょっと見せてください。いやー、すごいたくさんいるよね。あ、こっちの方にもね、振り袖エーションとファッションモンスター原点回避もいらっしゃいますし、あとなんか前にムスカ大佐がいるね。いいじゃん、ウィッグもかぶってさ、いい感じですね。あとは、あ、パンダ爆弾のお衣装作ったんですか？初期の頃にね、たくさん着てましたし、あとは、あ、GVGV という洋服の衣装だったり、ポンポンポンもいらっしゃいますね。あと、モンスターもいるね。すごいじゃん、みんな。どうもありがとう、平日なのに。こっちにもたくさんいるね。いや、ここからバッチリ見えてるのでね。あ、原宿イヤホイとツアーの衣装もいますし、上にもたくさんいるね。今日は本当ありがとうね。今日平日のこと忘れてさ、いっぱい言っちゃったんですけども、ということで今日は皆さんたくさん楽曲歌います。ほんと正直言って長いんですけど、楽しんでもらえますか？もう私の人生をたっぷり、キャリーパミパミを今日は楽しんでいってください。じゃあ次の曲いきます。次はちょっと割と最新の方の曲になります。聴いてください。 Maybe babyBye.
つけまつける。Thank you.
覚えるの大変でした。いや今回ですね、まあ、なぜ未確認生物このユーマというテーマにしたかというと、もともとずっとなんだこれミステリーもやってて未確認生物のことは好きではいたんですけども、きっかけがこのまあキャンディーウェイブ中にありまして、ちょっと知らない方のためにお話ししますとですね、4月にコーチラというアメリカのフェスに出演してきました。で、そのフェスが、まあ、2週にわたってあるんですけど、まあ、1週目はね普通にライブができたんですけど、2週目がちょっとこう出演者さんの中に体調不良でステージに上がれないという方が、まあ、数人いまして、どうしようってなった時に、まあ、今までそのコーチらに向けて練習してきたわけだし、夢のステージだったし、なんとか成功させたいという気持ちはあったんですけど、でも一人でステージに立つってことってこの11年間で一度もなくて、まあ、ずっと不可能だと思ってたんですね。で、あれはその2日目、2週目の前日か、バスルーム夜中お湯ためて座ってたら、キャリーチームの人から電話があって、やっぱりステージ立てないって、ってちょっとどうしようかって言われた時に、なんかあ、じゃあ一人でやってみますってパッと出てきたんですね。でもそれはなんでかというと、このキャンディーウェーブというツアーを通して皆さんからたくさんエネルギーと元気をいただいて、あとはローカルパワージャパンプロジェクトっていうのもやっていて、いろんな企業さんにこうコラボしてお世話になって、日本でたくさんパワーを貯めたからこそこちらのステージに一人で立てたと思いました。でね、その時に感じたのが、自分自身がなんとなくこう不可能と思ってやらなかったこと、まあ、ステージに立つということとかも、まあ、私はそうだったけど、皆さんもきっとこれはできないかなとか、多分やらないだろうなみたいなことで、できることってたくさんあって、自分自身がなんか一番未確認生物だなってその時思ったんですよ。なので今回のテーマは未確認生物。そして私は今日信じられないぐらい曲を歌うし、信じられないぐらい踊るんだけど、自分の限界を今日超えてみようと思ってステージに立ってます。本当にね、そんな気持ちです。なので次の曲はそのコーチらの2週目にやった思い入れのある、これも今でも聴くと泣きそうになっちゃう、とっても思い出のあるこの曲でお送りしたいと思います。 Next song is キラキラキラ。正体は誰も知らない秘密の日。
go!Thank you.
しですね、今回ですねこの武道館ライブにあのアドビーという会社でこのドドンパという楽曲を使って、まあ、ちょっとこうミュージックビデオのような動画をあのアプリで作っていただいて、その中のその優勝された方と武道館で一緒にドドンパのダンスを踊るという今回のこの企画なんですけども、ガシクルの皆さんでした。もう一度大きな拍手を。ありがとう。いやーすっごいたくさんの人が応募してくれて、いろんな動画を見て本当にどれも面白くて楽しい動画がたくさんだったんですけど、何より今の3人ってさ、なんかずっこけ3人組みたいな面白いバランスない？あるよね。なんかすごくバランスがいいなと思って、もちろん私のステージにあの出ていただくってなった時はちょっと顔色とか変になっちゃうんだけど、それでもすごくねあの頑張っていただいてすごく楽しかったです。どうもありがとうございます。さて私着替えてまいりました。今回はスタイリストの高橋剛さんという方にお願いしたんですけど、まあ、1着目もピンクのすごく可愛らしいお衣装で、よく見るとここのフリンジの部分が筋肉を表現したりだとか、あと足もね骸骨のタイツを履いたり、まあ、ちょっと自分なりのユーマっていうのがテーマで、これもそうなんですよね。これはなんかちょっとこうスカートが太陽フレアっていうのがこうラフに書いてあって、めちゃくちゃ素敵だなと思って、こうちょっと動いただけでもこんな感じで揺れます。すごいよねこれ。はい、ありがとうございました。ということでここから後半戦ですけど、皆さん元気ありますか？いい感じだね。じゃあもうこのままぶっ飛ばしていきます。 Next song is Fashion Monster。 Fashion Monster。ファッションマスター、この狭い心
人生で一番喉乾いた。見て、ちょっとスタッフさん、スタッフじゃ水なくなります、すいません。いや、これはマラソン大会を越すわ。きちい。あー、喉乾いた、びっくりした。フリソデーション、ちょうど11年前ですって。10年前です。早く読んでしまった、早生まれの悪い癖。10年前ですって、フリソデーション。すごくない？その時にはさ、まあ、もうすぐ30歳になるんだけど、30になってこれやると思わなかったわ。なんなんこれ、これめっちゃ疲れるんだよ。ちょっとみんなでやってごらん。せーの、てれててれてれてててれてててれててれてれてててててて。なにこれ、疲れた。ちょっと水もちょっと飲んでいいですか。あ、入れ替わってる。いやまだまだ続きますので、あ、そうそう、ちょっとユーマ情報をここで発表してもいいですか。実は今回ですね、あ、座ってもいいよ、みんな一回座ろっか、ごめんね、ずっとみんなも立ちっぱで。ちょっと水飲みますね。今回ユーマのダンサーさんが4名出てくれていて、でまあ今日はたくさん曲を披露してるんですけど、メドレーの部分はですね、ひだりさんという方が制作してくれました。ひだりさんは今までで言うとガムガムガールとかかまいたちとかの振り付けを作ってくれていてお願いしたんですが、まあ、今回ちょっとユーマのダンサーさんそれぞれジャンルが違うダンサーさんって面白いかなと思って、まずイエティは、あ、やばい、ど忘れした、なんだっけっていうロックダンス、あ、ちょちょ、間違えた間違えた、イエティはヒップホップダンスの翔太さんです。そしてムスマンはボーギングでランディさんです。でフラットウンズモンスターがバレエでオカピさんです。でチュパカブラがハウスでブラウンさんです。計4名でお送りしております。そう、それぞれうちユーマって特徴があるんですけど、ダンスにも特徴があるので、ちょっとここからはそれにも注目してみてください。それでは次の曲いきたいと思います。ペンライト赤色でお願いします。 Next song is Jelly。 思い込んだんだ、夢じゃない方がいいじゃない、そうだ、震えてるよ、プルプル、まるで赤色のジェリー。
カムカムカThank you.
アンコールありがとうございます。声がガサガサになりました。ちょっと本当に歌いすぎたかも今日。ちょっとこのガサガサのままいきますね。まずはですね、今日お集まりの皆様、こうして10周年のツアーのファイナルを一緒に迎えていただき本当にありがとうございます。そして今日は在庫で世界配信、在庫見てるかまあきっとね、海外の方も見てくれたりしているんでしょうけども、本当に私はですね、まあ、高校生の時にファッションが好きになって、でもその当時はなんかちょっとこう街を歩いてたらこうクスクス笑われて、あ、なんか変な子当たられてるなとか、頭にでっかいリボンをつけてる変なやついるみたいな存在でずっとあったんですね。でもまあそれが普通だと思ってたし、まあ、それも自分自身だしと思っていたんですけども、ですけどこういうキャリーパミパミとしてアーティスト活動させていただいて、なんかね、名前もちょっとノリでつけたとこあるから、こんな11年間も活動できるなんて本当に思っていなくて、そこには私を支えてくれてる、スタッフの皆さん、そして今日集まりの会場の皆さんのおかげで今の私がこうして武道館のステージに立てています。本当にありがとうございます。生きていて人生で3回も武道館に立てると思ってもいなくて、それもこれも本当に支えてる皆さんのおかげであります。そして私の今後の目標なんですけども、まあ私はですね、これから先も自分のやりたいことを表現していきたいなと思っているんですけど、世の中のなしをありに変えれる存在になっていけるように、皆さんに面白い、楽しい、そしておしゃれなコンテンツをお届けできるように、これから先10年も一生懸命頑張っていきたいと思います。本当に今日はありがとうございました。嬉しい、本当にありがとう。で、私の今日の武道館のテーマは限界を超えるということ。先ほどもちょっと話したんですけど、自分には不可能かなって思ってることも意外とやってみたらできることってたくさんあると思うんですよね。それを今日私はダンスで体現してみました。そして声もこんなにカラカラになるほど歌えて幸せです。多分明日は起き上がれないだろうし、声も出ないと思うので休養します。さあ、あれ、ここで発表があるのかな。このあとですね、新曲披露してもいいですか。新曲初披露いたします。実は私ですね、先日ここに傷があるんだけど、足をね縫ったんです。見える？これで、それは何でかっていうと、キャンディーウェーブのね、ツアーのファイナルで、普段海にも入らないんですけど、調子に乗って水着買って、イエーイみたいな感じでスタッフさんと入ったら、なんか岩場に足ゴリってぶつけちゃって、まあ、怪我してで、8針ぐらい縫ったんですよ。で、東京帰ってきたから病院に行ったら、病院の先生がすごくよくしてくれて、綺麗に縫ってくれて、今あんまり目立たなくなってきてはいるんですけど、最初ね、傷ができた時って、あ、この左足に一生残る傷ができちゃったのかなとか、あ、ここ傷できて毎回メイクで隠すの嫌だなとか、ネガティブなこと一瞬ちょっと思っちゃったんですけど、この傷自身も自分自身なのだから、あ、ごめんなさい、この傷自体も自分自身なのだから、
左足も一緒に愛していきたいなと思って、ミュージックビデオはこのキズくんが一緒に歌い出すというミュージックビデオになってます。見てくれましたか？はい、ありがとうございます。でもね、このキズも多分綺麗に今の医療で治っていくみたいなので、多分ツルツルになっちゃうんですけどね。それでは聴いてください。新曲初披露します。一心同体。
2週目の再現ソロでやります。くーこちらげいねー。でね、これがちょっとすごく素敵なお知らせになるんですけど、このこちら再現ライブはですね、なんと KPP クラブ限定でミーグリがあります。え、あんま喜んでない、喜ぶあ、なんかすごい老婆みたいな声出ちゃった、悪魔みたいな、すいません。ですね、これは何かというとツーショット撮影、そしてお話ができますやばい、笑い声やばい、ごめんなさいキャラ変わっちゃったそう、これは何かというと、海外でライブするときっていつもツーショットで撮影したりとか、あとお話ししたりするんですけど、なかなか東京のイベントってなくて、しかもね、ライブも一緒についてくるので、こちらはちょっと詳細後日発表しますのでチェックしてください。そしてですね、あとちょこちょっと告知あるんですけど、ケイティ・ペリーと初共演するんですけど、11月19日20日東京ガーデンシアターでちょこっと私は歌わせていただくので、こちらもチェックしてみてください。そして告知その3、ツアーのフォトブック発売されます。このキャンディーウェーブツアーと武道館公演のフォトブックになっていて、アクスタ付きになってます。で、本日公演終了後より受付開始してますので、よかったら SNS チェックしてみてください。よろしくお願いします。告知は以上です。はい、ということで今日は皆さん、私の楽曲、私のこの11年間のデビュー当時からの、楽曲だったり最新の楽曲一緒に聴いていただいて本当にありがとうございました。なんか私は自分でこう歌を歌いながら、あ、この時こういうことあったなとか、あ、これってこうだったなっていうのを思い出しながら今日はライブをしたんですけど、これからも皆さんの人生に寄り添っていけるような楽曲を歌っていけたらいいなと思っております。どうぞよろしくお願いします。ということで今日はとてもとても長い時間になってしまいましたが、本当にこの曲で最後になります。まあ、やはりキャンディーウェイブツアーの最後の曲といえばこの曲かなということで、みんなで一緒に手拍子して盛り上がりましょう。チャンチャカチャンチャン。
キャリーパミパミでした。どうもありがとう。